実際に資本家を全員クビにした国がある。え、ソビエトがそうだ。今のロシアだね。恐ろしや。周りはこの資本家をぶっ殺せという考えを尊重して資本主義から社会主義に踏み出した。先生、社会主義って何ですか？よし、具体的に説明していこう。個人が資本を持つことを認めないということだ。難しいです。まずは工場の社長とか会長をクビにして工場を国が管理することにした。土地も駐車場もマンションも全部国のもの。会社は全て国が運営しているので社員はみんな公務員になった。クビになることがないし給料も同じ。社員の間に上下関係はなくなった。おお、なんという理想郷。これが社会主義だ。これからは国がどんなものをどれだけ作るのか命令してそれに従って社員は商品を作り給料をもらった。しかしその社会主義はうまくいかなかった。なんで？社会主義では労働者がいくら頑張って働いても給料が上がらない。だから真面目に働くのがバカバカしくなり働く意欲と生産性が低下し経済が停滞するようになってしまったんだ。今まで資本主義ではいろんな会社が競争していい商品を開発していたのに社会主義になって大した戦略も知識も技術もない国が工場を管理することで生産性も商品の品質も落ちた。社長って必要なんだな。その結果1932年に国の生産性が下がったことで飢餓で1000万人以上の人が亡くなってしまったんだ。そしてソビエトは1991年に崩壊した。理想と現実は違ったんだ。社長をクビにして労働者をみんな平等にすれば理想の社会になると思っていたけど全然そんなことはなかった。ここが4つ目のポイント。資本主義は優れているだ。何？